台風が近づいています。あなたなら今日何をしますか？まだ晴れてるから大丈夫。そう思っていませんか？実は今が準備を始めるタイミングです。まずは3つだけスマホとモバイルバッテリーを充電。ベランダや家の周りを片付ける。水や食料などの備えを確認しましょう。台風が近づくとスーパーは混雑し、必要なものが売り切れることもあります。準備は今のうちがおすすめです。今日の準備が明日の安心につながります。あなたなら停電になったら一番困るものは何ですか？コメントで教えてください。知らなかったを知っててよかったに。